から出すための運動を行います。海上光秒速という速度は戦闘機が飛行するには困難な速度でありますが、F2 は卓越した操縦システムにより計測においても良好な飛行統制が得られる安定した飛行を行うことが可能となっております。